上様と共にこの豊臣の門と共に死にとうございます。戦国の世の習いとは申せ、城を守るはそなたの夫、攻めるはそなたの父、そなたの祖父。哀れなる戦よ、戦は上様の妻、お嬉しゅう存じます。皆さんの時おそばへ参り、幼くして何事もわきまえませぬまま12年。それは今日限りじゃ。上様、泣け、泣いてくれ。おののふとして死は厭わねだ。秀頼とて人の子、心に残るはそなたのこと。儚い縁にしてあったの。そなたの父は鬼じゃ。祖父家康は人の皮着たけだものじゃ。徳川の者と定まった上は幕府百年の計を立てるとき、それゆえそなたが本題行くことは徳川の家にとっても望ましいのじゃ。お前はけだもの、バイタ。おい町の衆、こんな女を恐れることはねえぜ。将軍の娘だかなんだか知らねえが、自分一人じゃ立っても歩けねえ女だ。定常庵二府にまみえず秀頼公は草間の陰で泣いておる。姫、徳田島。